行け。怖い怖い怖い。卵卵卵ふふ。エッグヤザーの無敵テレビ。どうもこんばんは、エッグヤザー軍団です。ということで本日は第2回前テントオーケストラ唯一の友情を確かめる会というね、確かめる動画を撮りたいと思います。はい。前回風船をさ、ここに入れてお互い抱き合って割るっていうのでさ、はい、まあ、見事成功したじゃないですか。はい、見事じゃない。最後割れないから歯で噛みちぎったんですけどさ、はい、よだれだらだらでしゃったやつあったじゃん。今回はだから新しい挑戦、はい、信頼関係が本当にないとできない挑戦をね、はい、ミカエルと俺で考えてきました。はい、昔ね、リンゴをここに置いて子供がそれをお父さんが弓矢で撃つっていうね、まあそういう罰があったの昔の話で。ネギアムテルですね。あ、知ってんだお前。知ってますよ、クラシックに通ずるものもあります、音楽もあります。ありがとうございます。ということでね、はい、今日はそれをあの2人にやってもらいます。はい。どっちかが子供でどっちかがお父さん役だから、頭にこのねジュースを置いて、お茶を置いて、それをお茶のペットボトルを投げて落とすというね。石探したんだけど石がないから、はい、石は怖いでしょ。はい。まあ、これも結構強いからさ、はい、気をつけてよ。はい。でも信頼関係あるんだよね。そうです。あるあります。信じれる。はい。まあ、じゃあどっちがいい、投げる方と投げられる方。いやー、そこまでやると迷っちゃうんですよね。なんで。いや、やっぱりあの投げ楽な方の投げる方に行ったとして、投げる方は傷つけてしまったら、あ、投げる方で相手を傷つけちゃうから。もうお前しっかり考えてんだな、そんなことな。これは親友ですから。親友ですから。まあそれで、うん、自分がね打ち身になってね怪我するのももちろんまずいですし、うん、そういうところで、まあそうだよな、悩むよな、迷っちゃうんですよね。前ちゃんどっちがいい。それはね、投げる方。投げる方。お前親友がこんな悩んでるのに即答すんなよお前。ということで、まずやってもらいたいと思うんですけど、じゃあお前が投げられる方な。はい。言ったから自分から。はい。早もん勝ちだから。はい。ということで今回はマイテントオーケストラの友情を確かめるぜ。よろしく。よろしくだ。お前キリストみたいになってんじゃん。ということでオーケストラ準備は OK？ は。じゃあいきますよ。はい。でマイテンそんな振りかぶんなよお前、怖いな。行くぞ。行け。怖い怖い怖い。怖っ。怖怖い。全然ダメじゃん。濃厚すぎるだろ。しかも遠慮ないなお前。ということで前転、はい、続いてあなたの番ですけど、怖いですか。怖いですけど、もう信じてるんで。怖いけど信じてる。はい。Why？ Why っつった？怖い。怖いけど信じてる？はい、信じてます。はいっつったのか。はい。Why？ じゃあ行け。オーケストラ待てよ。はい。オーケストラ行け。はい。怖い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 。なんだよ。お前ら濃厚すぎるだろう。なあ。はい。ということで前転とオーケストラが全く当てらんないんでね。代わりに僕がやりたいと思います。行くぞ。行くぞ。こっちからの方がいいか。こっちの方が重いか。おお。おお。さすがです。あ、やめろやめろやめろ。お前なんか濡れてるぞ。なんで濡れてたの。どこが濡れてるかわかんないけど今濡れてたよ。ということで、今回のチャレンジ、オーケストラと前転は友情は偽物だったという、ね、そんなことないですよ。俺と前転がこれからね、どっちがいい。でも俺と親友になれるのとオーケストラと親友のままどっちか選ぶならということで、オーケストラかぶってる。言いづらそうということなんで多分僕だと思うので、ね、違いますよ、そんなことないですよ。はい、ということでこれからもエクエザ軍団をよろしく。よろしくよろしく。バイ。それじゃあミカエルのやつにオーケストラ当てて。はい。あれ？おかしいな。怖かった。怖かった。